はい、どうも、電脳幻想外ボリューム17、見ていただいてありがとうございます。イエーイ。はい、今回も無事に終わりましたね。今回は、4つ、出ましたんで、ちょっともう一回紹介していきたいなと思います。まず一つ目は、ひづきしんじ、俺&アコのおかみ、久しぶりです。アケのおかみのまさちゃんです。イエーイ。はい、そういえばここに来ればですね、ご飯食べなきゃいけない。ご飯ね、ご飯。今日はですね、何食べたかというとね、もつ鍋です。もつ鍋、これまた美味しかったんですよね。ね、ぜひ皆さん、お食事はプラチナ食堂へね、よろしくお願いします。カツうどんでしたっけ。カツうどんのね、新エタジャブ CM 隊やってますんで、非常によろしくお願いします。じゃあプラチナ食堂さん、よろしくお願いします。ありがとうございます。ちょっと最近まさちゃん来てなかったから段取り分かってないかもしれないから、それ最後にやるんです。はい、いつもあの終わった最後の最後でやるんですけどね。はい、という感じで、まだまだね、まさちゃん、あのぜひ、あの次はね、菅井さん連れてきますから。本人が入れてたからね、本人が入れてたからいいと思いますけどね。あの菅井さん、あの流行り病にかかってます。そうなんです。菅井見てますか。ね、いや、ね、ちょっとね、ちょっと伏せたのにね、自分で入れてるからもういいかみたいな感じでね。なんですけどね、コメントにね、自分で入れてたんで、はい、うん、まあいいでしょう。まあいいでしょう、はい、だから明けの神でかかってないのは俺と正明くんだよ。そうだね、本当にね、はい、今2対2でね。この間正明くんももしかしたらとか言って、違うかったんですけどね、もしかしたらとかで、あ、そしたらもう俺だけなるやんとか思ってたんですけどね。はい、ギリギリ大丈夫だ ね、まあそんなところ。はい、はい、はい、まああの次また菅井さんが復活次第出たいな、出てほしいなと思ってますんで。はい、明けの神、あこの神、よろしくお願いします。はい、そしたら次は、日月誠司。はい、いつものいつもの日月誠司でございます。はい、はい、今日はね、はい、発信も止まらずに止まらずにね。はい、止まらずに非常に良かったなと思っております。もうホッとしたね。前回止まったんですよ。止まったんですよ。バチンってバチンってパソコンが落ちて、でその曲からやり直して落ちた瞬間に見てた人ごっそーっといなくなったんでね、もう大変やったんですよ。でもね、メールとかブワーって入れまくって、まだやってるからやってるからって言ってやったというのが前回でした。はい、ほっとしましたね。ほっとしましたね。あのリハの途中でバチンと落ちましたからね、一回。いやいや、そこから安全運転で、はい、ね、よかった。はい、まあまた、まあいつもの議論ですけど、はい、パソコン買いましょう。またそのうち。はい、またそのうちね。はい、ということで、はい、日月誠司でした。イエイ。あ、そうそう、ケセージが出るね。そうそうそう、次ね、ケセージで出ますので、はい、はい、バンドやってるんですよ、ケセジっていうバンドね。でベースボーカル、ケセジで出ますって言いながら、出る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 、いつ出るねんみたいな感じで、そして早18年みたいな感じになりましたね。ということなんで、はい、やっと出ますね。やっと出ますんで、はい、これでドタキャンやったらもう格好のネタになるよ。もう知らんよ、もう若干心配ですから。もう知らんよ、もうそうなったらね。いやいや、まあ大丈夫ですよ。バーンと盛り上がりますんで、はい、はい、いつまではちょっと違った、はい、日月誠司およびケセジを、はい、お見せしたいと思いますので、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、よかった。はい、そしたらその次がチープスさん。はい、どうぞ。あ、2人。あ、はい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 、今日はありがとうございました。ありがとうございます。突然、突然連絡して、お久しぶりでありがとうございます。ちょっとあの出演者がだいぶ減ってきたんで、減ってきたというかね、みんなタイミングが合わへんかったりとかしてね、あの4月5月はね、結構あの出てくれるっていう人多いんですけどね、それでどうしようかなと思ってね、ちょっと知ってる人に配信ライブあるんですけどみたいな感じで、ありがとうございます。はい、ね、はい、よかったです。ありがとうございます。あれはロージーのネオですかね。ですね。ですよね。ね、2年ぐらい前ちゃいますか。コロナ前ですよね。ね。飛び火の音楽祭出てはったでしょ。出てませんでした。出てました。あの時ね。春日の。あ、春日の、はい、失礼。はい、あの出てた。あ、そうなんですね。はい、出てました。私たちもあの春日の音楽祭。あ、出てました。ね、なんか博物館の前でやらせていただいて。2000。
20年2020年ですね。あの無観客でやった時、違う、その前です。その前は僕県庁の前でやってました。あ、そうですか。はい、いっぱい会場あるやつ、ね、はい、気持ちよかったです。すごい気持ちよかったです。博物館綺麗だったね。すごい、外人さんが今日も、そして修学旅行生もたくさんあるって、あ、そう、聞こえてない。まあその時にこう縁があって、で、はい、あのご一緒って言ったらおかしいけど、まあそのイベントで参加してたというね、縁があったということで、多分その縁が今日引き寄せたんですね。ありがとうございます。ありがとうございます。あ、愛の告白は大丈夫ですか。ゴンちゃんさん、はい、ゴンちゃんさんね、今日配信見てくれた、方、見逃した方、めっちゃええギター弾いてるんですよ。ありがとうございます。あのね、僕より上手い人世の中にもいっぱいいてるんですけど、僕より下手な人探す方が難しかったぐらい、あれなんですけども、僕がなんか うまいなとかかっこいいなと思う基準は、すごくリズム感のいいね、ギター弾く人好きなんですよ。もうまさにゴンちゃんさんそんな感じで。ありがとうございます。いい、ハードル上げない。ね、ライブスケジュールいっぱい詰まってるようなので、また機会あれば見に行ってもらえたらと思うんですけど、はい、そのギター以上にええ声してるんですよ。ちょいちょいコーラスやってるね、ええ声してるなと思って、後でちょっと喋ろうかなと思ってるんですよ。はい、初めて言われたね、はい、初めて言われた。はい、ありがとうございます。楽しかったです、ありがとうございます。こちらこそ楽しかったです、ありがとうございます、はいはい、本当に、どうぞどうぞ、あんま喋ってないかもしれないので、どうぞ、はい、キンキンの宣伝でも、もう一回よかったら、どうぞ。じゃあ、キンキンといえば明日です。明日ね、はい、明日は京都の方かというところでやらせていただくんですけれども、4月はちょっとあちこちで、奈良、ここ、新大宮にあるオーシャンブルー。オーシャンブルー、よく出てました。あ、そうなんですね。はい、23日でしたかね。で、あとはちょっと遠くなるんですけれども、三木の方、兵庫県三木ってちょっとね、はい、田舎の方なんですけれども、そこでフォークジャンボリーという大きなイベントがありまして、いや、ごめんなさい、田舎ではないです。そこと、あとは、高槻ジャズ、茨城音楽祭、あと神戸の新海地音楽祭というのもありますんで、またよかったら、チップスで検索していただくと、出てきませんね。出てこないんですか。どこで見たら、そのイベントをこう、はい、やっていただくと多分チープスの名前が出てくると思うんで、結構名だたるイベントですよね。このね、名前の通ったイベントから出てるんで、もう2年間なかったんでね、はい、ちょっと2年間、はい、出られなくてちょっとすごく寂しかったんですけど、今年はあることを祈ります。はい、いつもドタンバでキャンセル、ね、ああ、そうですね、今年こそはね、はい、また今後ともよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。チップスさん応援してあげてください。検索で出ないらしいですけど、一回検索してみてください。よろしくお願いします。はい、ということで、最後はなんと総楽団です。はい、あ、ボブさん今日あんま喋ってないと思うんで、はいはい、さっき明野の正さんが言ってたんですけど、はい、プラチナ食堂はカツ丼が一押し、はい、今聞いてたんですけど、僕まだ1回も食べてないじゃあもうこの後食べるしかないですよ。17回もやっといて。あれより食ってみたいなね。次回必ず、はい、次回、はい、今日は棒いっぱい落としました。いや、この間も落としましたけど、最近手首の調子が悪いんで、はい、ちょっと回しすぎか、はい、回してる途中には落としないでしょうね、はい、不思議ですね。はい、ということで、言い残すことないですか。ないですよ、大丈夫ですか。マサさん大丈夫ですか。大丈夫ですか。あ、マサさん大丈夫ですか。あ、はい、まあ、そしたらもうこの辺からちょっとプラチナ食堂さん の宣伝に入っていきたいと思うんですけど、はい、今日は俺はね、気まぐれパスタ、ね、いつも行って、パスタ、気まぐれパスタってね、その場でね、考えてパッと作ってくれる感じなんですけど、すごい美味しかったです。これはまた食べたいと思います。いつも通りシシンバーガーものうちどれか買って帰ろうと思うんですけども、はい、
ハンバーガー、あのね、シシンバーガーってね、すごいでっかいハンバーガーが。調べてみた。あ、調べました。はい、はい、はい、もう終わったら注文してくださいね。はい、いやもう美味しい。ここは何でも美味しいですね。僕はいつもホルモン焼きっていうのを食べるんですけど、今日はちょっとどうするかまだ悩み中なんですけど、はい、もう何食べても美味しいのでね、ぜひ、食べてください。それとあれですよね、8周年ですよね。はい、プラチナ食堂さん今月が8周年です。おめでとうございます。どうですか、初しゃべりしませんか。うわ、あ、はい、はい、どうぞ。いつもはなかなかステージに上がってもらえないんですけど、あ、来ました。そうですね、ここはね、もう本当に可愛い可愛い看板、娘ですか、息子ですか。看板息子がいますんで、はい、はい、ありがとうございます。イエーイ、美香さんです。よろしくお願いします。はい、はい、8周年おめでとうございます。ありがとうございます。はい、去年もね、7周年おめでとうございますって、ね、言ってましたね。はい、去年あれやね、ね、ドリンクプレゼントっていうことでね、日月真嗣&日月誠司で、この配信を見ましたよっていうので来てもらったら、今年もドリンクをプレゼントしたいと思います。イエーイ、プラチナ食堂さんに来て、電脳幻想会を見ましたと言ってもらえたら、ワンドリンク、俺たちにつけてもらいますんで。はい、遠慮なく、どんどん言ってください。残念ながら前回誰も言ってくれなかったんですけど、じゃんじゃん使ってもらいたい、ね、本当に大丈夫ですから。だから、次の電脳幻想会、次が、18回目ですけども、4月17日の18回目ということで、まあ、4月17日までということでね、はい、17日まで、無料でドリンクをプレゼントしたいと思います。イエーイ、はい、ぜひね、どんどんプラチナ食堂さん来てください。ありがとうございます。はい、ルイも待ってます。はい、ルイちゃん、はい、はい、いつも可愛いんです。こうね、リハセッティングするときちょこちょこって歩いて、うちの子ですとどっちが可愛いかというとこなんですけども、いつもね、こてつ連れてきたいんですけどね、さすがにセッティングしながらはちょっと難しいんで、まあ、またライブがないときにこてつを持って連れてこようかなと思います。イエーイ、ルイと対談を、対談を、あ、はい、そうだね、対談、はい、ちゃんと動画撮っとかないと。うちのこてつはね、もうカメラ向かないんで、もう全然向かないんでね。よく暴れますから。あのね、こてつ政治だけに暴れる。なんか威嚇がすごくてね、他の人にはね、そうでもないんですけどね、はい、もうすごい吠えるしね、すごい暴れるんで、ね、よく暴れますよ。おかしいな、カオスを組み合わせるけどね。なんかそれが、はい、それが気に食わんのかもしれないですよね。はい、はい、そんな感じです。もうなんかこういつもなんかもうオチがないから。、はい、あんまり振らないです。はい、わかりました。はい、どうぞ。なんか宣伝、はい、せっかくなのでお願いします。なんでしょう。そうですね、普段ランチ、やってます。で、その他にもライブ、ぼちぼち始めてます。明日、はい、あ、そう、明日はね、コレクカタヒロクニさんね、ライブ&セッションということで、ライブの後にまたセッションタイムっていうのもあるので、すごい、はい、コレクカタさんとセッションしたいという方は、はい、ぜひ楽器を持ってライブを見に来てください。はい、はい、以上です。はい、ありがとうございます。ぜひ明日皆さんお時間がありましたら、プラチナ食堂さんにね、詰めかけてください。よろしくお願いします。イエーイ、ということで、ミカさんでした。ありがとうございます。はい、そしたら、そろそろ締めましょうか。皆さん、言い残すことはないですか？大丈夫ですか？はい、先ほど言いましたように、電脳幻想会ボリューム、18は4月17日です。次回はね、次回は、久しぶりに、バニラテイストアコースティック出てくれると聞いてます。はい。いつものって言ってた割には最近ちょっとね、なかなかタイミングが合わなかったんですけども、はい、バニラテイストさん待ってます。よろしくお願いします。イエーイ、アコの狼、多分出ます。多分菅井さんが治ってたら出ます。
はい、あと、あとそんなもんかな。あ、ケセジね、そうそう、ケセジだよね、ケセジ。なんか盛りだくさんやね。バンド多いね。ちょっと心配になってくるね、バンドが多いと。バンドが多いとね、なんか止まったりする可能性がちょっと高いんでね、もう俺たちはバンドが多くなるとちょっとドキドキしますけども、まあ、あのぜひ皆さん、お楽しみにということでね、皆さんぜひ見てください。そしたら次は、4月17日の、電脳演奏会ボリューム18です。ということで、よろしくお願いします。それではまた来月お会いしましょう。どうもありがとうございます。それではまた、バイバイ、ありがとうございます。さようなら、さようなら、はい、OK、 はい、はい、お疲れ様です。